ずんだもんなのだ。2025年5月8日木曜日、晴れ。三菱重工新型原子炉で部品200社と協議。三菱重工は新型原子炉の建設に向けて部品供給網の強化を進めている。日本の原子炉製造はほぼ全て国内企業によって賄われており、これはエネルギー安全保障や技術の独立性の観点から非常に重要なことなのだ。原子力発電所の新設や建て替えに向けた準備が進む中、今後の調達戦略が注目されている。もう寝るのだ。